きチャンネル。じゃん。こんにちは。さあ、2023年総決算ね。はい、来慶の課題。今日は楽天です。はい。楽天ね、今年4位。はい。まあでも 1.5 ゲーム差。うん。やっぱり今年の反省は、はい、まあ、前半の借金、もう本当に前半負けすぎた、負けすぎました、さすがに、うん、浅村、はい、芝内の絶不調、はい、外国人誰もいない問題、はい、まあ、毎年だけどな、あと野手調子いい人が一人もいなかったですね、うん、外国人もようこんな当たれへんなっていうぐらい、もう多分毎年特に、うん、野手、はい、当たらんな、ペゲーロぐらいからも当たってないですね、うん、ペゲーロも一瞬抱えたけどね、はい、うん、しかもまだギッテンス契約結ばなかったもん、そりゃ そ, そうだよ、でもそりゃそうだよ、そりゃそうだよ、何しに来てんっていう、でもペゲーロが頑張って、それはウィーラーとかね、うんうん、あのあたり以降本当に当たってないので、うん、そうだね、あれウィーラーの呪いちゃうトレードのウィーラートレードの呪いですか、ヤギの呪いみたいな、ウィーラーの呪いみたいな、そんな、そっからもういい外国人が来なくなったか、もしくは来ていい外国人来ても、うん、この結界張られてて、はい、活躍しなくなるみたいな、何ですかウィーラーの呪いウィーラーさん乗らないです、うん、でなったところで、はい、まあ、今年ね、うん、チーム打率2割4分4厘はパリーグ3位、はい、でホームラン数104本はパリーグ2位、うん、だから結構打ったよね、でも後半の勢いはものすごかったですね、はい、OPS679 も優勝したオリックスの680の1違うだけだから、ね、うん、得点圏打率2割5分6厘も2位だから、ね、はい、フォアボール499、うん、1位だよ、はい、パリーグ、うん、でデッドボールも52、うん、で盗塁規格140で102盗塁、うん、で盗塁成功率7割2分9厘もパリーグ2位、うん、はい、盗塁数は1位、うん、あの盗塁王もいますから、うん、でバンドの数も125個、1位、はい、犠打成功率も8割2分8厘と、ちょっと高めで、うん、はい、で犠牲フライもきっちり打ってて、うん、で代打成功率2割5分3厘は1位、うん、で三振の数937、一番少なくて、うん、その代わりダブルプレー一番多いでも多かったイメージあります、でエラーはパリーグで2番目に多い、ね、あ、多いんだ、うん、はい、でも数値的にはいいけどね、いや確か多分途中経過を見た時はもう絶望的だったんですけど、うん、やっぱり終わってみたら後半がだって最下位にもなったのに、うん、もうあわよくば2位まで行きましたから、うん、村林も出てきてね、はい、で小深田も良くなって、うん、浅村も上がってきた、はい、で辰巳も上がってきてね、大子、うん、で島内も上がってきて、うん、ね、で阿部もね、そう、上がってきてね、はい、っていうところで、うん、終盤ね、みんな上がってきたけど、ちょっとエンジンかかるの遅かったな、遅かった、もうそれだけやな、はい、であと投手陣、うん、逆に、はい、防御率 3.52、はい、パリーグワースト1位、そうなんです、先発 3.66、ワースト1位、救援 3.27、ワースト2位、奪三振921は一番少ない、だから三振全く取れてない、はい、何気に取れて奪三振王がいっぱいいたのに、本当ですね、うん、そう、だからもうそれほどちょっと力がちょっとずつ落ちてきてるんだろうね、はい、全体的にね、で被安打1206は一番打たれてて、うん、基本塁打101は、パリーグ3位、はい、でフォアボールの数が428はパリーグ3位、うん、失点の数556はパリーグ1位、はい、自責点が496だから60失点と自責点違うね、だから要は60個エラーで点取られてる、はい、うわそんなになんだ、これはパリーグ 1位、エラー絡みの失点が2位だ、2位、うん、日本ハムに次ぐ、はい、だからエラー絡みで無駄な失点、守備だ、これ圧倒的に多い、うん、被打率2割4分5厘は、うん、パリーグ1位、うん、でクオリティスタート率 46.15% は、パリーグで2番目に悪くて、うん、で援護率 3.39 はワースト2位、うん、だから援護点取ってくれてない、援護ないんですか、援護ない、結構バッティング野手の方良かったんですけどね、いやだから、うん、点取ってる割に、はい、援護になってないんだよ、援護になってないんですかそんなことあるんですか、取ってるって言うと1位、まあ、2番目だからね、援護率悪い、援護率悪いですね、確かに序盤の戦いって、うん、ピッチャーがいいピッチングした時に、うん、援護がないとか、うん、もう噛み合わなかったんです、とにかくだから終盤1試合でドドーッと取っただけなんちゃう、はい、そうかも、うん、終盤すごい取りましたからね、だからもう理由は明白です、はい、理由、ピッチャーが悪すぎ、もう、はい、その中で、うん、松井裕樹がアメリカに唯一ね行って、うん、で則本が守護神、はい、まあ、俺は則本の守護神はいいんちゃうかと思って、うんうん、まあ、三振取れる球もあるし、はい、もし1イニング全力でいったら、
抑えれるでメンタルコントロールもできるだろうし、則本守護神確定なんですか。だってあのそうだよ、契約、うん、契約効果で言うと、ね、もう、でもなんかもったいない気がするね。いやでもおらへんねん守護神。だってこう10勝できる投手ってこう多くない中、則本投手が後ろ行くので誰、じゃあ誰守護神行く。でも安楽投手もいなくなるし、いや安楽と何気に安楽と松井裕樹がいなくなるの痛いで、何気に安楽投手だって結構いい活躍でしたよ。うん、でももうあんなことしちゃうからそれはもう無理だよ。それはもういさせられないよ。私は内投手が前に行くのかなって思ったんですよ。うん、でも10勝するって則本8勝8敗だからね。いやそうなんですけど10勝してないよ。いやでもやっぱり防御率何点でしたっけ。 2.61。 これいいじゃん。うん、ね、援護なかったです則本投手は。でもそれだったらもう守護神でいいや、毎日投げれるで。まあそっか、うん、ぶっちゃけそうですね。うん、いや変わるやついないからね、うん、渡辺とか後ろ行ったら今度渡辺の代わりがいなくなるから、ね、うん、そうですよね、うん、だからもう渡辺、鈴木、孫、うん、でどうにかするしかないよね、はい、前はあと酒井、うん、ね、便利屋酒井、はい、酒井投手大事です。で後ろは乗本、はい、であと内ね、うん、内清流、これ前行くんじゃないかな。いや行きたいって言ってたよね、はい、宮森がちょっとねなかなか去年ね、うん、去年の頑張りから言うと、はい、今年ちょっと物足りなかったけどね。そしたら先発、先発がね、はい、課題だよ来年は。ですね。岸ね、はい、今年40歳40です。だから来年41、はい、また頼る。でも今年一番勝ってんですよ。うん、でも楽天で来てあの10勝したの1回だけだからね、はい、でも今年一番チーム内で勝ってるね、うん、でもまだそんな頼っちゃダメだよ岸に。そんな王子お願いします。で次マー君、マー君来年36歳、はい、これもなかなか厳しいか、これここはどういけるのか。もう一回受賞してほしいな。で勝利ね、はい、だから今年の課題を胸に来年どこまで頑張れるかね、はい、で早川ね、うん、でこれで今4でしょ、4人、はい、まあ、ウッチがじゃあ入りますか。まあまあ、まあ、どこまでできるか分かんないけど、うん、だからあとあとのだから2人をウッチ、藤井、はい、で滝中、はい、で唐島、はい、藤井とか先発なのかな。あ、藤井投手先発でしょう ね、 ね、うん、11試合だからね、はい、だからそこで藤井、うん、はい、いやちょっと弱いなこれ、この先発飛躍的に頑張んないと、うん、これはだってマー君騎士にもう伸びしろはないからね。ずっと上がり続けるって人間ないから、はい、これをどこまで全盛期の時から、うん、下り坂をゆっくり下れるかが勝負だから、こういけるかですもんね。そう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 、うん、ってなった時に、はい、伸びしろがある庄司とか早川とか、うん、ね、あの藤平とか内とかそこら辺が ね、 ね、どこまで。滝中の2勝4敗も誤算だったけどな、前の年10勝してるのにっていう、うん、あと小野後投手出てきてほしいですね、うん、でも出てきてもリリーフやろ、うん、リリーフ、うん、リリーフも足りないので、うん、いや苦しいなピッチャー、どこまで踏ん張れるかやな正直。なんか野手はこういい感じに育ってる感じあるんですけど、うん、ちょっと若手がね少ないですけど、うん、だ野手はね、はい、あと浅村が34歳、どうするんだろうね、ずっとセカンドから、ここの問題がね、はい、どうするかによって変わるし、セカンドのこう下からの突き上げもあまりいないので、うん、あと小深田をどうするかだね、あどこで出すんっていう。もう今年頑張りました、ね、いやだからもう俺は村林翔と小深田、はい、セカンド、ファーストは浅村でいいんちゃうかっていう、うん、そうですね、うん、で、うん、サードに、うん、フランコが残留らしいから、はい、フランコがもうちょっと頑張ってくれるか、うん、新外国人を、はい、ね、サードとか山盛れるようなやつら取ってくるか、うん、でも阿部ちゃんもいるし、はい、あと茂木どうするんだろうね。そうですね、でももしかしたら監督は変わったんで、どこ使うとこサードしかないねんて。サードでだから、だからもうフランコ DH? DH? うんかな。いやもう未知数やな。であと鈴木大地もいるからね。そうですね、うん、いやもうだから今年小深田選手がいろんなポジションを回してて、であと伊藤由紀がいるから。あ、そうだ、はい、ってなった時に茂木の優先順位は圧倒的に低いように、はい、だから俺は出た方がいいって言って、うん、そうなんですよね、うんうんうん、茂木選手ね、うん、もうほぼ出てないですからね今年、うんうん、ほんとね、うん、と FA 出ればよかったもんな、はい、だからそんなルールとか減ったくでもなく現役ドラフトに上げたってよかったよな、うん、そうですね、あんなもルールなんてどんどん変わっていくんやからな、はい、そんなもん、うん、どてつかわいそうやんだ、うん、絶対出た方が俺はいいと思うよな、うん、正直で外野はまあ辰巳、はい、で島内、小郷、うん、岡島、そこが強いですね。でまあ武藤がどこまで出てこれるのかっていうね、はい、うん、ところだね。渡辺義明とか、うん、でまあさすがにもう一人ぐらい外国人取ってくるやろ。
だってここからまだだって残留だけあってさ、うん、まあどこ取るかとか決まってないじゃん。まだ何も発表ないので、ねえ、はい、新外国人が、うん、どうすんだよな。どうですか来季、うん、厳しいな。外国人次第やろ。もうフランコよりもあと、いや、うん、まあ打線はある程度、うん、まあ想像つくけど、うん、投手陣が全く想像つかへん、はい、2人抜けますから。うんうん、まあでも後ろじゃん、前がおらんもんな。そもそも前が課題だから、まあね、後ろっていうよりは、うん、まあ、大げさに言うと後ろ抜けてもそれを則本とあとはその渡辺とか、はい、鈴木空とか、うん、そういったところでカバーしようと思ったら、はい、まあ、今年の成績を来年できればね、うん、損もいるし、はい、まあ、できないこともないやん、うん、正直そうですね、うん、安楽はどっちかっていうとさ、どっか1イニングバチっていうより開幕的だったりさ、はい、6回とか前、まあ、うん、言い方悪いけど雑用の感じじゃん、はい、ベンチとしては使いやすい、うん、ところだったから、うん、そうですね、前だもん、もう勝負は前だからね。もうこれから伸びるだろうと思われているその先発ピッチャーたちがどれだけ本当にローテーションを守ってくれるかっていう、10勝0人だからね。そうです、ここをもうどうするかによって大げさに言ったら最下位もあるよ。打線がカバーしきれなかったら負けるから、打線がカバーしきれなかったら負けるって結構もろいね、うん、そうですね、うん、だからもう去年の前半だからヤクルトみたいなもんなんだよ、うん、今年の、はい、ピッチャー総崩れして打線でカバーしていかなきゃいけないときに、村上が前半調子悪くて終盤上がってきたけども、だからカバーしきれなかったら負けるから一回最下位とかもあったじゃん、はい、だからそういうちょっと、あ、いや、ピッチャーさえハマれば面白いと思うよ、うん、打線は。打線もね、そうですね、うん、うん、だからもう全てはもう先発だね、はい、だから大げさに言うともう岸とマー君が5、6番手候補だったら強いと思う、うん、今1、2になってるからね、はい、そこが。そうです、岸投手、マー君がもう1番手、2番手って感じですから、そう、もしそれが来年もシーズン終盤までだったら、はい、うん、やばいと思う。やばいですね、なんかちょっと大ベテラン2人がカード頭みたいな、だからヤクルトも石川が5番手ぐらいだったら強いと思う。そうですね、でも石川が2番手とかだったらちょっときついやん、うん、だそれと一緒で、はい、だからそこやと思うな、やっぱり先発がどこまで頑張れるかで。ですね、庄司投手、早川投手にはやっぱり10勝ずつぐらいしてほしいですけどね。そこだね、藤浪投手も出てきてほしいな、うん、まあ、リリーフはだから安楽の代わりは伊藤真央ぐらいがやるんじゃない。あ、そうですね、うん、去年のね、ルーキーの感じで言えばね、あとは小蛇ね、はい、ルーキーがどこまで入ってこれるかにも。小蛇投手がもしかしたらもう新人王とかいっちゃうかもしれないし、まあそれはまあね、あの夢は広がりますよ夢はね、いや、今年でも新人王多いからね。俺はもうあのそういう夢とか語らないから、ファンのただの願望ですいいね、ファンの人はいいね。いや、そうだよ、それでいこう。ファンなんてもう入ってきたドライチみんな信じようと思ってるんですから信じようね。だからもうそこやな、先発やな、はい、多分まあそこがね、うん、先発がハマるかですね、うん、だからそこら辺はキャンプオープン戦見ながらね、はい、出てくるのがいたらね、うん、あとちょっとまだ外国人の発表がまだだからね、はい、これで終わらないと思うから、うん、ひょっとしたら先発の外国人と、あ、そうですね、うん、あとはDH 外野ぐらいの外国人をひょっとしたら取ってくる可能性も、まあ、絶対取ってくると思うからね、はい、まあ、そこら辺はちょっと見ながらね、うん、っていうところになると思います、はい。